あ、そうなんだ。いや、うちの彼女さ、明日休みだからさ。あ、ごめん、またかけるね。彼氏本当に頭のネジ飛んでない？いや、だからほら、よくあるじゃん。その、結婚してても、うちの彼女が。いや、だってずっと妻って言ってたじゃん、うちの妻がって。知ってるよ。会員さんとかお客さんに、うちの妻がっていう話をしてるの知ってるけど、なんで今彼女は隠したかった？隠したい相手だった、これを。そういうこと？それか、もう頭がおかしくなって、記憶が飛んじゃって、そういうこと。あ、昨日なんか誰かのハイキックとかもらった？これじゃあちょっと干渉剤にならないもんね。大丈夫そう？もう一回脳外科とか行く？行くのか？結婚して1年半経ったでしょ？胸気にする。ごめんごめん。どっち上下？何が？胸上下？胸に上とか下のがないからやめろっつって。おい、やめろ。誰？言うわ彼女。楽しいね、楽しいね。